はい、今阪和津駅がなんかすごい風がすごいです。あ、全然風そうかなっちゃった。はい、どうもこんにちは。クエスチョンズのカイトです。今日はね、台風21号が来てるんですよ。これやっぱ台風、風来ると傘裏返っちゃうんですよ。でも自分はちょっとどうにかしたいと、傘はね裏返んないように歩くっていうのを通りたいと思います。多分余裕なんで、まあね、風来ても余裕ということで見せていきたいと思います。その余裕感をね。傘とも余裕なんですよ。まあ風出してるって多分大丈夫なんですよ。風すごいんですけど、雨がすごい。